イエス DJ 大チャンネル、どうもどうも。今日はですね、 DJ 大チャンネル新企画っていうことで、こちらうちの鬼嫁なんですけど、鬼嫁 AK DJ コブラさん、クラブ DJ デビューへの道っていうことで、イエーイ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 っていうことで、新企画でちょっと頑張ってみようと思います。では一言二言お願いします。はい、皆さんこんにちは、 DJ コブラです。これからちょっとなんでこういう企画を始めることに至ったかとか、まあ苦労していることをお話ししようと思います。で、まあなんで始めたかっていう と、私第3の YouTube の撮影とかしたり、インタビュー投稿させていただいたりしてるんですけど、あとブログだ、ブログとか書いたりしてるんですけど、まあそのやる、それをやるにやる、やってたらなんとなくこのハンデの使い方がふわっと分かってきて、ではスタジオのオーナーに、最近 DJ、分かってきたんですよとかなんか喋ったから、そしたら、今度子供のバトルでちょっと DJ やってくれって言われて、それで、2ヶ月前10月に、この前の10月に初めて DJ を、ダンスバトルの DJ をやったのが、初めての DJ でした。はい、で、そこでみんなに結構喜んでもらえて、ハードルが低かったのもあるんですけど、それがすごく嬉しくって DJ いいなと思って、ダンスもまだまだ頑張りたいんですけど、DJ もちょっとやっていきたいなと思いました。で、あれだ、少ないのな、女の DJ、プラスダンサープラス DJ って結構男は、ぼちぼちいるけど、女ってあんまり少ないから結構面白いかな。でヒップホップめっちゃ好きなんで、いいかなと思って、ダンスにもすごくいいし、チャレンジしようと思いました。で12月にクラブでちょっとさせていただく機会をありがたいことにいただいて、オープンでちょっと一番最初ですねに回そうと思ってます。はい、で、準備したこと、そうだな。で、その12月のイベントに向けて今準備中なんですけど、それまでに何を準備したか、をお話ししていこうと思います。どんな準備が必要か、ということを、これからもしかしたら、クラブデビュー控えている DJ の方も初心者の方もいると思うんで、そんな皆さんの役に立てるように、ちょっと何を準備したか、何の準備が必要かということをこれから話していきます。まずは、パソコンを買いました。これね、ただうち Mac 第3の1台しかなくて、私は Windows しか持ってなくて、 DJ するには Mac 絶対いるんで、1台、私の分を買いました。曲の分け方とか持ってる曲とかもそれぞれ違うと思うんで、第3の共有するよりは自分の1個あった方がいいなと思って買ったのと、あと曲、その Mac 買ってから曲を集めました。でそれは第3にもらったのと、あと自分がダンサーしててこれまで持ってた曲を、まとめてます。で、あとジャンル別に自分なりに分かるように分けてます。クレートね、クレートっていうんですよね、はい。で、その時にびっくりしたのが、Apple Music、あと Spotify、 Spotify とか月額のやつあるじゃないですか。みんな今それ結構してると思うんですけど、その曲は実は DJ には使えないってことが知らなくてびっくりしました。はい、あれなんていうんですか、サブスクの曲は基本は、こういう曲できんな、できないんで、持ってサブスクでダウンロードしている曲も、もう一回お金を出して、買い直したりしました、結構それ知らない人が多い。そうですね、でそれに全然少ないと思うんですけど、今のところ1万円ぐらいちょっとかけて曲集め直しに、かけました、それからあとこれね、USB ケーブル、いろいろケーブルとかはパソコンでやるにあたって、ケーブルとかはちょっと第3がしてもらって、これと、あと私扱いが悪いんで PC めっちゃ大事なんで、カバーとかも買ってます。はい、結構落としたりしたらすることもありそうだなと思って、カバーしました。それからあと何かな、あとは12月のイベントに向けて、曲をのセットリストを作りました、で本当は DJ の方は多分その場の雰囲気とか見て、こうパッパッとこうなんていうかな、いろいろ軽くはリストは入れてるけど、
まあ、即興で決めていくかと思うんですけど、まあ、目標はそれになりたいんですけど、まずはまあ最初なんで、うん、まずは慣れることだな、DJ、はい、まずまあ今回の目標は上手にミックスできることなんで、うん、曲をつなぐこと、曲を止めずにしっかり曲を、うん、つなげて30分を全うするっていうのが、うん、まあ、すごい低い目標ですけど、それが目標なんで、まあ、セット術をガチガチに、決めてます。で30分いただいているので、まあ、1曲イントロからサビまで1分半ぐらいとして、まあ、20曲はいるかなって計算して、うん、今20曲ぐらい集めてます、うん、はい、で、まあ、そのこの結構ただそのセットリストを作るのも結構私初めてだから苦労して、うん、まあ、曲は知ってる曲、ほとんど知ってる曲ばっかりなんですけど、なんかBPM が結構違ったりして、つなげるのってめっちゃ難しいです、うん、で、まあ、ダンサーなんでダンスするつもりで結構まあ聞いちゃうんですけど、その DJ するつもりで、ミックスのイメージしながら聞くっていうのが全然できてないし、それしようと思ったら曲全体を把握してないと、ここがブレイクとか、うんうん、そういうのが全然できてないんで、健坊さんやったけど、まず曲を知ること、うん、その曲を知るっていうのが、まあ、ダンサーとして知るっていうより DJ として知るっていうのができてないんで、うん、そこが今苦労してるところです。で、あとはもうセットリストも自分なりにこう波を作ってるつもりなんですけど、うん、それもちゃんとできてるかなって思うのと、うん、あとまあイベントの雰囲気、最初はまあ雰囲気作り、まあ、誰もほとんど聞いてる人いないと思うんですけど、うん、イベントの従業員さんとかしかいないと思うんですけど、まあ、雰囲気作りで、まあ、最初大事ですか、うん、オープン大切、オープン、うん、まあ、大事、まあ、どの、まあ、クラブイベントやるってなったら大体一晩5時間6時間あるんだけど、まあ、そのオープン一番最初はまあお客さんいないけど、まあ、その時間っていうのもすごい雰囲気作りで大切で、まあ、かといってまあラスト一番最後の時間も大切で、あとまあお客さんがたくさん、まあ、どの時間も大切だな。なんで、まあ、いい雰囲気は作りたい、空間、いい空間を作ること、ね、作りたい、うん、まあ、そのつもりで選んでるんですけど、まあ、結構それが難しくって、うん、まあ、オープンだからあんまりウェイウェイってならないようにしてるつもりなんですけど、まあ、自分の好きな曲も入れつつ、あとゲストの方がまあすごいヒップホップな方なんで、うん、私もこうヒップホップで、しかもアンダーグラウンド結構好きだから、まあ、何でも好きなんですけど、まあ、アングラめっちゃ聴いてたので、うん、まあ、それで攻めていこうかなと思ってますけど、うん、まあ、ただちょっとまだ悩んでるところがあるぐらい難しいです、はい、曲と曲の相性とか BPM の相性とかもあるんで、うんうん、まあ、とりあえずミックスすればいいっていう問題でもねえし、そう、うん、それやっぱ実際やってみたら本当に難しいですね、はい、なんでまあ次のビデオで私の30分くらいのミックスを練習したのをあげようと思うんですけど、はい、まあ、そこでいろいろ聞いてるんで、まあ、参考にしていただけたらいいなと思います。で、まあ、今回の企画をやることで、うん、そのまあ、何が一番の目的かっていうと、同じようにこれからクラブでまあ、デビューをしたいなとか、デビューを控えている方のお役に立てることが、まあ、目標というか目的というか、はい、それもとても大いにあります。で、なんでかというと、私はちょっと、はいはい、私はあの、分からないことあったらミックスですぐ第三に聞けるっていうすごいいい環境にいるんで、まあ、多分つまずくとこみんな同じだと思うんですよ、多分。なんで、まあ、うん、その私がつまずいてるところをちょっとまあ見ていただいて、まあ、まあ、今後の参考っていうか、まあ、その ご自分 の, その DJ プレイ初心者の方のまあ参考にしていただけたらいいなと思っています、うん、はい、またそのクラブ12月12日あるんですけど、その当日もまあ実際どういう感じでまあやってるかっていうのもちょっとライブ配信する、まあ、ライブ配信できたらな、あとまあその練習風景とかな、まあ、練習風景も、うん、はい、まあ、まあどんな感じかということで、まあ、これからちょっと頑張っていこうと思います、はい、以上、お母ちゃん頑張れ頑張れ、以上です、以上、はい、では頑張ります、なんか閉めてよ、頑張るぞ、コロちゃん頼るなよ、頑張ろう、頑張るぞ、頑張ります、はい、閉めてよ、ちゃんと。